はい、こんにちは。メジャースケールを覚えるステップで、メジャートライアドから発展させていって覚えていくというステップを思いついたので、紹介したいと思います。では C のメジャートライアドにアドナインを入れる。まずはアドナインから、でその次にステップとしてサス4を出す。これをまず全部のキーでアドナインサス4 F アドナインサス4 B フラットアドナインサス4 E フラットアドナインサス4 A フラットアドナインサス4 D フラットアドナインサス4 G フラットアドナインサス4 B アドナインサス4 E アドナインサス4 A アドナインサス4 D アドナインサス4 G アドナインサス4。これでドレミファソファミレドができる。で次は6と7を6と7を出すだけなので、メジャー7を出す。メジャー7はオクターブの半音を出したか、まあ、6からも全音上って考えたらいいと思います。繰り返すことによって覚えれると思います。以上です。ありがとうございました。